昭和冗談走りの挨拶と笑い声乗せかけ出したミルキーウェイ予定の時刻通りメトロポリス汽車から見下ろす煙を出して愛想薄まく良くするために妙子にして働く忙しすぎて見えなくなってくスーパーノーベルフラッシュバックで気づまくらな言葉はリフルチンなビッグバーン引き起こすよ誰もが耳疑うようなトーン沈黙なゴレの意味掌握された空間はサウンドがなくて何も聞けない誰かの良かれをいつまでも日の差でライトはカフェに繋がる行列仕方ないと戻る車内で出会った少年は何やら機械の体を探しアンドロ